どうもベルです。今回は Doomsday の乗り物システムについての攻略をやっていこうかなと思います。ついに本日実装されたこの乗り物システムなんですけども、おそらく多くの方がこれどうやってやっていけばいいのか、そもそも何なんだこれとなったと思います。私もその一人で、もう最初、わけわからなかったです。かなり複雑なシステムで、勘違いしがちな部分もかなり多いです。ただ、めちゃめちゃステータスが上がっていくので、現在のもう並走が全てとも言えるレベルだった環境が、並走と乗り物の強さで勝敗が決まるようになりました。乗り物を効率よく育成していくことで、ライバルに大きく差をつけていくことができるようになりますので、ぜひ今回の動画が参考になれば嬉しいなと思います。では、早速やっていこうと思うんですけども、大前提として、乗り物システムを開放するためには、本部レベルを17にして、こちらの、カスタムハブを、建設する必要があります。こちらの軍隊のところから、建設することができますので、まずは、そちらを建設していきましょう。で、建設すると、このように、情報、ワークショップ、乗り物、こちら3つのボタンが出てくると思うんですけども、情報は、ただの、この建物の情報なんで、全然何も意味がなくて、大事なのは、ワークショップと乗り物ですね。で、これ、実は、ワークショップと乗り物、ステータスの上がり幅で比べると、もう最大で何の誇張も抜きに30倍、50倍違います。ワークショップで上がるステータスがもうえぐいです。ただ、同時にワークショップでガンガンステータスを上げていくとなると、リアルの車以上にお金がかかります。並走の方が極めるとやばいんですけど、この乗り物システムも本当にえぐいですね。じゃあ、このワークショップだけが重要で、乗り物の方は重要じゃないかと言われたら、そうではなくて、あくまで乗り物がベースとしてあって、乗り物を開放しないと、そもそもワークショップで、装置を装備できないので、通常の乗り物をまず育てていく必要があります。なので、通常の乗り物の画面を見ていこうと思うんですけども、今現在では、3つの乗り物が実装されていて、こちらのビートルは初期からみんな持ってる車。そしてこのバーボンがイベント報酬。で、そして最後にディッキーは課金で入手していくことができるんですけども、まずこの車。一番大事な要素として、部品を装着していくことができます。で、各車には、タイヤ、エンジン、アーマー、フレーム、ルーフ、メイン武器、こちら、装着することができて、あとは塗装もすることができます。で、こちらのビートルを例にしていきたいんですけども、例えばタイヤだと、こちらのオフロードタイヤ、極太オフロードタイヤ。
そして、2層オフロードタイヤ。こちら3つのうち、いずれか1つを選択することができます。ただ、最初からすべてのパーツが使えるわけではなくて、改造パーツというアイテムを、この画面で使用していって、パーツを開放していく必要があります。そしてこのパーツにはバフが設定されていまして、車に装着したパーツのバフが加算されていきます。例えば、オフロードタイヤだったら、騎兵の移動速度が 0.5%。極太オフロードタイヤだったら、騎兵の移動速度が 1%。2層オフロードタイヤだったら、騎兵の移動速度が 2%。で、それと、射撃兵の移動速度がマイナス 1%。で、このように、デバフ効果があるものもあります。で、今、私は、2層オフロードタイヤを使っているので、騎兵の移動速度が 2% 上がって、射撃兵の移動速度が 1% 下がっている状態です。で、こちら、非常に重要な点があって、それは何かというと、この乗り物のバフはパッシブバフになるので、この乗り物を使ってようが、使ってなかろうが、常にパッシブバフが適用されます。で、舞台を出すときに、乗り物を選択できると思うんですけども、あれは、ただ、現状は、ただの飾りです。で、これ、この車を使ってると、その車のバフが適用されると、勘違いされている方もいらっしゃると思いますので、ご注意いただければと思います。で、そして、この、各パーツなんですけども、最初から全部改造パーツを使えば解放できるわけではありません。ものによっては前段階のパーツを解放する必要があったり、今右上に改造レベルというものが出てると思うんですけども、これのレベルを一定レベルまで上げていく必要があったりします。で、この改造レベルは、パーツを解放していったり、あとは、後ほどお伝えするワークショップでの装置の強化や、解放によってレベルが上がっていきます。なので、どんどん、パーツを解放していって、改造レベルを上げていくイメージですね。で、この改造レベルを15まで上げると、で、今、開催中の高速な革命イベントで、こちらの、バーボン1500が入手できます。で、このイベント終了後に入手できるかはちょっとわからないので、なるべく取っていただくのが良いのかなと思います。で、一応これ、どのパーツから上げていくのが良いか悩まれている方もいらっしゃると思うんですけども、パーツの解放に必要な改造チップ自体も、これ最終的に、ちょうどか、もしくは余るようになってるはずなので、多分ちょうどかな。不足するということは、基本的にないと思うので、バンバン解放しちゃって OK です。強いて言うのであれば、訓練速度を上げるために、ビートルとディッキーのエンジンを先に上げていただくのが良いのかなと思います。で、せっかくなので、各おすすめのパーツも
ご紹介していきたいと思うんですけども、まず、ビートルなら2層オフロードタイヤ。で、エンジンは、V6 ワイルドボルトエンジン。で、アーマーはアサルトアーマー。で、これ、ワイルドライのアーマーの方が、守備が5だけ高いんですけども、部隊の移動速度が 0.5% 下がっちゃうんですよ。で、それって、守備の5と比べると、圧倒的に移動速度デバフの方が痛いので、基本的にというかもう、よほどのことがない限りは、アサルトアーマーをつけていただくのが良いのかなと思います。で、フレームは、MF4 ボイジャーフレーム。そしてルーフは、ハンドシャベル。で、メイン武器なんですけど、まあ、こちらはお好みで良いのかなと思ってます。まあ、結局、どれも差し引きしたら上がるステータスって 1% なので、その状況に応じて付け替えるイメージですね。で、そして塗装。こちらはバフは上がらないんですけど、ジェムで解放することで、この車を、かっこよくすることができます。ただ、それだけです。一応、改造レベルは上がっていくので、早く改造レベルを上げたい方は、全然解放するのもいいと思うんですけど、結構もったいないので、おすすめはできないのかなと思います。私はすでに、かなり後悔しました。では次に、バーボンなんですけども、タイヤは、射撃と騎兵だったら、騎兵の方が移動速度が必要な場面多いので、基本的には MT30 タイヤを使っていく。状況に応じて全然付け替えでも OK です。で、エンジンは MTU4000、ベヒーモスエンジンに、こちらを付けていただいて、アーマーは、状況に応じて、付け替えなんですけど、基本的には、モバイル救急ステーションか、場合によっては、この青の、ランパーとボディアーマー、この二つで付け替えをしていただくのが良いのかなと思います。モノリスボディアーマーは、移動速度のデバフがあるので、こちらは使えません。で、フレームは、ノースポインターフレーム。で、フロントは、お好みで。デバフを差し引きして上がるステータスは、結局どれも 1% なので。で、メイン武器も同様にお好みで良いのかなと思います。で、塗装も、先ほど同様に、改造のレベル上げを、早くしたい方は、解放していただくのが、良いのかなと思いますが、全然やらなくて OK です。で、次に、ディッキーですね。で、こちらは、まずタイヤですね。で、タイヤは、紫以上のタイヤで、お好みになるのかなと思います。ただ、騎兵の移動速度が一番大事だと思うので、こちらのレーシングタイヤを基本として使っていただくのが良いのかなと思います。で、次にエンジンなんですけども、こちらは、開放できる方は、オレンジ色のオックスキングエンジンを使っていただくのが良いのかなと思います。
まだ、開放してないうちは、こちらのモータルエンジンですね。こちらを使っていただくのが良いのかなと思います。で、アーマーは、まだ未実装になってまして、次に、リアですね。こちらは、開放できるようになったら、カーボンファイバースポイラー。こちら一択なのかなと思います。部隊守備が、5下がったとしても、移動速度を取るべきです。で、メイン武器は、こちらは、アベンジャーミサイル一択ですね。もうこれは強いです。で、アクセも、オレンジ色の、ナイトラスオキサイドキット。こちらがもう圧倒的に強いのかなと思います。そして塗装は、どれも、バフが上がりませんので、先ほど同様に、改造レベルを上げたい方は、開放していただくのが良いのかなと思います。私は本当にジェムを返してほしいです。ということで、おすすめのパーツは以上になるんですけども、先ほどのオレンジのパーツを開放するのに、こちらの高性能パーツというアイテムが必要になったと思います。で、こちらの現状唯一の入手方法が、こちらのマットレーサーイベントでの課金です。先ほどのディッキーの車を入手できるだけではなくて、おまけがもうめっちゃ美味しいんですよ。このハイカーボンスチールとか、プレミアム金属とか、設計図とか。で、このおまけだけで7000円くらいの価値はあって、それに加えて、先ほどのオレンジのパーツと、ディッキーを開放できるということで、もう課金できる方はめちゃめちゃ買いなのかなと思います。本当車1個増やせるだけでめちゃめちゃでかいので、もう今課金するなら、デイリーブースターよりも、このパスの開放を優先していただくのが良いのかなと思います。そして今、多くの方が思ってると思うんですけど、あれこれ、今のところ、全然ステータス上がらなくないっていうとこですよね。確かに、それはその通りで、まだ、この段階では、正直ステータスは大して上がりません。ただ、ここからがやばいです。めちゃめちゃやばいです。先ほど、改造レベルというのがあったと思うんですけども、改造レベルを上げた時の報酬と同時に、改造レベルによっては、なんか新しいものが解除されたと思います。で、これがめちゃめちゃ重要で、そちらはワークショップで上げていくことができる要素になります。で、こちらは、各車ごとに装着するものではなくて、共通のものになって、車を、舞台で引き連れているかどうかに関係なく、発動するパッシブバフになるんですけども、本当に車ごとじゃなくて、もう良かったなと心から思ってます。で、もうこの乗り物システムっていうのは、この装置を強化して、どんどんバフを上げていくことになります。で、装置についての詳細な説明に入る前に、新しいステータスの火力と守備についての説明を先にさせていただきたいんですけども、
まあ、近しいステータスとして、殺傷と防衛ですね。並走のやつですね。まあ、あれが思い当たるのかなと思います。まあ、ただ、大きな違いとして、殺傷と防衛は、どれだけ上げると、どれだけダメージバフが増加するというものは、公表されていなかったんですけども、今回実装された火力と守備については、公表されてまして、火力が10上がるごとに、攻撃力が 0.1%。そして、守備は、こちら火力ですね。こちらの、守備は、守備が10ポイント上がるごとに、防御が 0.1%。まあ、すなわち、火力と守備は100で攻撃と防御 1% になるわけですね。ただ、それだけではなくて、相手の守備より自身の火力が勝っていた場合には最終ダメージ。まあ、これはまあ、おそらくダメージバフの計算後にかかってくると思うんですけども、それが増加して大きく勝っていた場合には、さらにダメージが増加するとのことで、純粋に上がっていく攻撃と防御の数値以上に重要な項目になってくるのかなと思います。では、これらを踏まえた上で装置を見ていきたいんですけども、装置には6種類ありまして、歩兵と騎兵と射撃兵の攻撃と、部隊火力のセットが3つ。そして、歩兵と騎兵と、射撃兵の、防御と、部隊守備の、セットが3つですね。で、そして、この各装置には、ティア1からティア3まで用意されてまして、ティア1が一番弱くて、ティア3が一番強いです。で、そして、この装置を開放するためには、各ティアごとの設計図が必要です。で、ティア1の設計図は、改造レベルの報酬や、高速な革命イベントの報酬で入手できたんですけども、ティア2とティア3の設計図については、現在は課金オンリーです。一応、ディッキーを入手するための、パスの方でも、入手できたんですけども、まあそれも、言うて課金なので。で、これ、見ていただきたいんですけども、ティア3の性能、やばくないですか？これ何が恐ろしいかって、未強化の状態でこれなんですよ。攻撃か防御 8.5% と、火力か守備が278ってエグすぎるんですよ、これ。まあ、ただ、かなりハードルが高くて、ティア3の場合には、一つの装置につき、設計図が400枚必要です。で、そしてその設計図は、現在だと、ウィークリーの乗り物改造パックにのみ入ってまして、まあ、結構お高いです。で、これ、700円の時は、4枚入っていたので、高いパックほど、1枚あたりの単価は落ちていくと思うんですけども、それでも、400枚集めるのに、まあ、だいたい6万円ほど、
かかるのかなと思います。で、それを6箇所で、合計で36万円ということで、これを全開放できるかどうかというので、課金税の中でも、かなり分かれてくるのかなと思ってます。ただ、トップランカーを除き、これを焦って開放する必要性は全然なくて、私も課金イベと合わせて開放していこうと思ってますので、開放を目指す方でも、各々のペースでやっていただくのが良いのかなと思います。で、また、この装置は複数のティアを所持していても装備できるのは一つだけです。例えば私は、射撃攻撃の装置でティア1とティア2、どちらも作ってるんですけども、今はティア2を装備しているので、ティア2のステータスは反映されているんですけども、装備していないティア1の装置のステータスは反映されていません。で、また、こちらの装置には、開放する以外にも強化要素がありまして、こちらのレベル上げですね。これがえぐいです。最初は大したことないんですけど、どんどん要求値がえげつないことになっていきます。これがもうおそらくとんでもない課金要素ですね。で、こちら、レベルを上げていくには、プレミアム金属とハイカーボンスチールが必要になるんですけども、これらは、今後来るイベントだったり、レーダー機種などで入手することができます。ただ、要求値がエグすぎるので、今回のとてつもなく大きな課金要素になるのかなと思います。もうバンバンステータスも上がってくんですけど、その分、要求される課金量もえぐいので、ただ、今後の課金の優先度としては、並走と同等クラスになると思いますので、もう強くなる上で、絶対無視できない要素なので、ランカーの方々は、頑張りどころだと思うんですけども、基本は、無理ない範囲でコツコツやっていくのが良いのかなと思います。で、そして、こちらのレベル上げは、レベルを上げれば上げるほど効率が落ちていくので、なるべくまんべんなくやっていただくのが良いのかなと思います。そしてこれ、先ほど装置には複数のティアがあると申し上げたと思うんですけども、じゃあ今、ティア1の装置を育成しても、今後、ティア2、ティア3の装置をゲットしたらどうなるかというところですよね。というところですよね。で、ここについてはご安心いただきたいんですけども、こちらのリサイクル画面より使用した素材を回収することが可能です。こちらすべて回収することができますので、まずはティア1の装置を安心して強くしていただいて大丈夫なのかなと思います。また、補足事項として、基本的には、自身が一番使う陛下の装置を優先して、開放していただくのが良いのかなと思います。私は射撃メインなので、射撃の攻撃が上がるライトをまず開放しました。で、また、こちらの装置を開放したり、レベルを上げていくことで、改造レベルも上げていくことができますので、適宜
進めていただくのが良いのかなと思います。はい。こちらで、乗り物システムについての、一通りの、ご説明は以上になるんですけども、いかがでしたでしょうか？念のため、おさらいさせていただくと、まずは、カスタムハブを建築。そして、こちらの、乗り物画面で、どんどん、パーツを開放して、装着していって、改造レベルを上げていく。そして、改造レベルが上がったら、ワークショップ画面に、どんどん、装置が追加されるので、どんどん開放していって、レベルを上げていく。そんなイメージです。今後のイベントで、お得に、強化素材が入手できたりすると思いますので、まずは焦らず、コツコツやっていただくのが良いのかなと思います。バフの最終的な上がり幅は、もうかなり大きいので、課金税の方の課金の優先度としては非常に高いと思うんですけども、並走同様を極めようとすると、お金がもういくらあっても足りないので、もう無理ない範囲でやっていくのが良いのかなと思います。では、今回の動画はこのあたりで締めたいなと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。次回はヒーローの組み合わせについての攻略をやっていこうと思ってますので、ぜひそちらもご視聴いただけると嬉しいなと思いますというところで、バイバーイ。